アイコ、まことにそなたであるか。アイコ、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申し下され、見たのであるか。この先じゃ、されど心して参る。ここは汚れた地、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない、承知いたした。汚らわしい、汚らわしい。はあ、清き者。下がれ。どうしたというのだ。汚れなし清き者、はい、わしはお前などにやられん。この者のけども自らを蝕んでおるようじゃ。武士か、馴染みのない顔。気安く振る舞うでない人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべきものにのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々と。誇りはないのか鬼め。待て、くさばれ。この橋は崩れぬのか。役立たずの見切る目、頭を下げや。ひれ伏せと言ったのじゃ、わしに屈せや。しまった、それで切っちまった。
刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。
主だと。ここに拙者には下せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む。何が起きたのじゃ。進むのじゃ武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。うわあっ。拙者は前へ進まねばならぬ。ほっ。何があろうとも。アイコ、どこへ行く。落ちる。お前は落ちる。この湖は泳ぐには深く冷たい。荒神のようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。
そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。わしのじゃ、わしのじゃ。いや、わしのじゃ、わしの、わしの、いや。お願いだ、そいつを入れんだくれ。戸を塞げ。塞ぐだけでは止められまい。強き者、何じゃ、何者じゃ。おっ、
全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにおる全てのもののように。どう気なる泣き者。抜けねば。もう少し高く登れば。月に淡い光が差しておる。わしらからこれより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐え。逃がれば。汚らわしい。
アイコ、拙者は何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂と共に。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばし、あの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びください。乗れカゲロウ、恨みを晴らしてくれようぞ。代償は非常に大きゅうございます。奴は全てを奪った。必ずやカゲロウ目をひれ伏させ、かなわぬ命乞いをさせるのじゃ。あなた様がそうおっしゃるならば、落ちる道も戻る道。そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは